合い。トモコママママ声出せないですか？お客様はそっか、第4土曜日夜7時になりました、うん、本日もですねひっそりと角居酒屋豆太郎開店でございます、はい、私は夢の中の恋人智子ママこと竹内智子でございます。よろしくお願いいたします。よろしくどうぞ。さあそして、一月ぶりのご無沙汰でした。はい、大将どうも豆太郎です。こんばんは。こんばんは。お元気でしょうか？元気ですよ。もう全然もうね、もう頭も元気、はい、頭も元気、うん、全部元気、耐えまくってるってことですね。いろんな頭元気ですから僕、はい、よかったです。ちょっと嬉しそうでしたね今。なんだかよくわかんないですけど嘘つけなんか急に ね、ちょうど1週間前はもっと暑かった気がしたんですけど、この1週間で急になんか、ね、秋めいてしまいましたね。そうですね。なんか寂しい気もするんですけどね、夏好きの夏が。そうなんですよ。夏が今年特に夏短かったじゃないですか、うん、そうですね。うん、梅雨明けがね8月になって梅雨明けして、寂しいです。すーすえ、それに対して何もないの？え、いやまあ、大将あんまり。いや夏好きですよ。あ、本当ですか？夏大好きですよ。本当は夏が一番好きなんですけど、ワンコを飼い始めてですね。ああ、そうでした。うん、やっぱりね、夏場はね、はい、あんまり散歩連れていけないんですよ。そうね。朝も、今はもう朝。朝でももうアスファルト暑いでしょ。そう、9時の段階で暑いから。ね、そうすると、大変だと思う。ね、朝7時に行って、うん、夜はもう10時とかでもまだまだ蒸し暑いから。ねえ。本当1時ぐらいに散歩連れていくっていうの。そうするとね。うん、夜もね暑いしね。そう、でもなんちゃんかわいそう、うん、毎日エアコンガンガンかけて、うん、家の中でも大暴れですよ、うん、今年は特に ね、エアコンつけないと本当に暑くって。そうそうそう、かわいそうですからね。だから、まあうん、まあ夏はいいけどね、はい、だから僕が車の運転できるようになったら、うん、海でも連れてってあげます。あれ、運転免許持ってないんですよ。え、嘘。どんどん初めて知りましたよ。いやいや、何回も言ってますよ。言ってます。いや運転はできるんですよ俺。え、ちょっと待って。うまいんですよ。いけないことですよね。いやいや、してないですよ。してないけど昔、うん、もう車、もういろんな車運転しましたから、トラックから。え、いやだから免許持ってたんじゃない。あ、何かの事情でなくなったってこと。そうそうそう、更新し忘れ。ああ、はいはい、よかったです。そうそうそう、更新し忘れ。そうだから一番罪ないですよ。大人の事情でいろいろとあるのかなと思って。そう、すごい、その時はね、僕もね仕事が忙しくて、うん、もう3日徹夜して3日休むみたいな。3日徹夜して3日休む。うん、ああ、だから3日3日徹夜して3日休む。3勤3休ってこと。そうそう、だから3日、だからぶっ通しで働いて、うん、で、例えば、木曜日の夜に、うん、夜から仕事を始めて、はい、木でしょ、で金曜日もずっと仕事でしょ、うん、で土曜日でしょ、うん、この3日間徹夜で、うん、で日曜日の夕方ぐらいに仕事が終わって帰って、うん、それで3日間休み。3日間休みいいじゃないですか。いやだけどねその普通の仕事じゃないじゃない。はいはいはい、うん、まあこのね、こういうラジオ業界で、うんうん、当時はなんか僕も人気があったディレクターだったんですよ昔は。いや今もあるじゃないですか。ないです。何をおっしゃいます。ないです。シープスクビになりましたし私たちが捨てられたんじゃなくて。そうでしたっけ捨てたとか。すごい怖いディレクターだったんで違うか。あ、違う、それは石井さんですよ。あ、それ石井さんの話ですね。で、そうそうそう、だから、うん、もうなんかよく分かんなかったですもん。もう厳格見るようになるんですよ、その人間って3日間徹夜すると。もう日にちとか曜日が分かんなくなる感じですね、きっとね。で、月曜日に
で帰って月曜日一日寝坊して、うん、火曜日に昼ぐらいになんとなくこうようやく体力が回復して、あで水曜日一日休ん、まあ、ゆっくりなんかして、うんうん、で木曜日からまたそれですからね。あ、うん、でもそのぐらい休まないと体が元に戻らないんでしょうね。戻らないですね、もう本当すごい、うん、すごいハードスケジュールもいいとこですね。幻覚とかも見るようになっちゃって、何もやってないですよ薬とかそういうのは。お酒も飲んでないし。今その手の話危ないのでやめましょうよ。いやじゃあ僕あの何でも医療検査でも何でもしますよ。今やりますかここで。ここでトモコママにお願いします。私やめろ。やめろ。セクハラです。はい、セクハラです。いや本当本当本当、うん、でももうねあの仕事してるじゃない、うん、そうするとパソコンとか打ってると人がねこう子供がパタパタパタって走ってくるわけですよ。えそれ本当に危ない。本当本当本当、でも放送局だから子供なんかいるわけないんだけど、うん、それ怖い話じゃなくてちょっと怖い話。やだーわーって言ってうるせえガキだなと思ってパッと振り返ると誰もいなくて、うん、いやでもありそうですね、うん、ああやばいやばいと思ってでちょっと違うフロアに移って、うん、こう落ち着いて編集してたら、うん、あ仕事してたらパソコン打ってたら今度女の人のがテーブルの向こう側に立ってるんですよ。格好着きた、ね、待ってなんで知らぬ間に怖い話に移ってるの。だ夏だから夏今年やんなかったですね。そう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 怖い話ね。前一回ほら誰か来た時滑ったじゃないですか。リンゴがとかなんか滑りましたね、うん、ねそういううん、話長いしみたいな。それ私のせいじゃん、うん、そうそうそう。でそれであれですよあのね割烹着着た おばさんみたいなのが立ってて、うんうんうん、なんでこの人いるんだろうと思って、うんうんうん、割烹着っておかしいなと思ってパッて見たらもう顔が見えない、うん、えわーってでふーって消えちゃった。怖い。あそこの4階っていっぱいいますからね幽霊。本当ですか、うん、います。私そういうの全然ダメ見れない人なんですよ。分かんない人。あそうですか、はい、一晩いたら見れますよ。本当ですか、うん、あの奥の方にね白いドレス着た人がスーッて言ってる。それ私じゃなくて。いや白い服着た女の人がファーってスタジオの方入ってったりとか、スタジオで編集してる、あスタジオ作業夜中作業してると、うん、白いドレスやっぱり白いドレス着た人がふって覗くんですよ、うん、であ誰か来たんだなと思ってバッと振り返るとさってこう何スカートの裾みたいのがパッて消えるんで、うんうん、あもしかしてスタジオ誰か予約してるからまずいなと思って勝手に使ってるから、うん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 、で行くとそのフロアに誰もいないんですよ。本当の話。本当の話。本当の話。でもありそうな気はしますけどね、うん、結構ねこういうの多いですよラジオでやってると、うん、なんか今日怖い話しましょうか。いいですよ。ほらもうプロデューサーがうんっつってるもん。好きですか怖い話。あ私嫌いです。あじゃあ嫌いだったら耳わわわわって言っとけばいいですか。わわわわわクロちゃんになっちゃうからやめてください。そうそう。まだまだありますからね。本当ですか。本当本当。あの4階にまつわる怖い話は、うん、あとは生放送今これ半蔵門の4階の話ですね。そうそうそう。あここの話じゃないですよ。ここはいるかどうかは分かんないです。、はい、うん、いるんですか。いるみたいだって。でもどこでもきっとね、まあ、こういう、ね、いるんでしょうね。人がいっぱい集まるところはね、うんうん、でも一番怖いのは生き霊って言いますもんね。そうですね、はい、うん、まあ生き霊はね、はい、でもねみんな大なり小なり生き霊は飛ばしてるんですよ。あそうなんですか。そうですそうです、だから例えばトモコママ元気かなって俺が思ってる時にそこに生き霊飛ばしてるんですよ僕が。それいい生き霊じゃないですか。いやわかんないですよ、で勝手に行ってなんかこう悪さをするの、うん、なんか勝手に冷蔵庫開けて食ったりとか。生き霊がね。ああ生き霊がね。そうそう、だからなんかこれ食べて味が薄いなと思ったら、うんうん、生き霊が食べに来てる。冷蔵庫にしまってあるのに味が薄いとか。物がなくなってたりするのはそれなんでしょうかね。だそれはかボケ。あったはずなのにっていうね。そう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 。そっちかもしれない。そうそうそう。だからまあなんかいい生き霊っていうか、うん、まあそういうこともね大なり小なり。なるほど。だからこういう人前に出る商売やってる人は、うんうん、生き霊ついてるってって言いますもんね、うん、たくさんついてるんですよ、ね、シークエンス早友さんがお笑い芸人の、はい、あの方がやっぱり生き霊見えるらしくて。あー、うん、いらっしゃいますね。そうだからタレントさんはいないとやばいって言ってた。逆に、うん、おーそうなんですね、うん、そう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 。トモコママにはいっぱいいるから。トモコママにはよく見るとね、
腕のところにね金のブレスレットをしてサブバッグ抱えてるパンチパーマの人と、はい、あとね、ちょっと競馬新聞持ってる人がいる。すごいザ昭和な感じですね。なんかね、ここにこうあれでしょ？うん、あの赤い赤ペン、あの赤とあの半分あの青い。赤と青ね。うん、両方削ってある。あ、うん、そんな人が、うん、ちょっとハンジン被ってるなその人。あ、いそうですね、うん、なんかね。お揃いのハンジン被ってますよその人。うん、こんな感じ。こんな感じの。うん。何の話してる？私の味方になってくれれば。あ、でもその人あの予想屋だから。あ。でもあんまり当たんないみたい。それちょっと困りますね。なんかいつも、ね、渋い顔してあの競馬新聞叩きつけてる、あの馬券こうやってビッてバッて投げてるから、うん、なんか調子いい方がいっぱい集まると嬉しいです ね、 なんかね。まあ不動産屋の社長はいい感じかもしれない、はいはい、ありがとうございます、ね、はい。じゃあまあ一回ここで怖い話を終了して、はい、そうですね、後ほどまた後ほどまたやるんですか。もういいんじゃないですか。じゃあなんか面白い話してくださいよ。いやいやいや、一曲かけるんで。あ、本当ですか、うん、もう夏も終わりなんで、ちょっと、ね、夏の曲を一曲かけたいなと思いまして、はいはいはい、それではまず一曲聴いていただきましょう、うん、竹内智子で真夏のフェイスダウン。真夏のフェイスダウン、頬を伝う汗が、曖昧な記憶が正気に引き戻す悪夢のような、別れ際のセリフ、あの人は振り返る、言葉すれ違いの数、何度も追い詰め、ミスるのを待つあいつの瞳は、お聞きいただいておりますのは竹内智子で真夏のフェイズダウンでございます。いいっすね、夏っぽくて ね、 ね、ありがとうございます。素敵ですよ、はい、うん、心にもない。いやいや、そんなことないです、そんなことないですよ。一生懸命智子ママ歌ってるなと思って。あ、智子ママじゃ竹内智子さんね。そうね、竹内さんが頑張ってますけど、うん、今日はそういえばあのそう、あ、そう、言うの忘れてた。すっかり言うの忘れてた。ちょっとさ、そこにさ、おせんべい置くやめて、影ぜんみたいになってるから。これ私じゃないんですけど。あ、俺か。そう、今日はですね、あの楽しみにね、聞いてくださってる方もいると思うんですけど、ね、音羽千里ちゃんがお休みなので、うん、そうなんです。今日来てくださった方、すいません、私だけですけど、楽しんで帰ってください。ともこママがね、いじめ、前回ほら、はい、あのスタジオあで、あのツッコミが甘いとかって言って散々ダメ出しして、結構なんか俺が見てないところ で、ね、あのテーブルの下でつねったりとかしてたらしいですよね。あざになってました、太もものところが。そしたら来なくなっちゃったって。そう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 。泣きながらね。本気にするからやめてくださいよ。泣きながら、あの
電車をぐわーってこう走って帰りましたもんね、うん、改札を駆け抜けていったよね、うん、駆け抜ける少女でしたけどね、はい、また来月ね元気になってまあ1ヶ月すればね彼女もね、うんうん、ケロッと忘れてくると思います。はい、来月また楽しんで楽しんで、ね、本人聞いてるのかどうかわかんないですけど、はい、うん、あ、どうなんですか、ね、いや多分、うん、あのちょっとね、うん、いろいろと、あ、決してコロナじゃないですよ。あ、そうですね、あの、はい、変にぼかすとねあれですけど、そうですね、うん、私がいじめたということです、ね、そうなんです、そうなんです、ね、はい、だ僕もちゃんとフォローしきれなかったのが、はい、よくない、はい、うん、申し訳ない、ちゃんと間に大将入っていただいて、ファンの皆さん本当に申し訳ありません、はい、していただいて、はい、来月は来月、はい、また楽しみに待っててください、ね、音八里ちゃんファンすいませんでした、すいません本当に、はい、ね、でもその分ともこママが私一人でなんとかなる、いろいろとなんかねファンの皆さんにサービスしてくれるから、どんなサービスがありますかね、あのちょっと、うん、セクシーショットさあ、あの、うん、メッセージなんかもお待ちしております、ね、あ、メッセージね、はい、はい、来てますよ、センジュアットマーク cweb.jp までまだまだお待ちしております、センジュ、センジュアットマーク、センジュアットマーク cweb.jp、seuju ですね、アットマーク cweb、 sen だよ、 seu になってるけど大丈夫、失礼いたしました、 sen、 センジュ、 senJU ですね、JU、はい、うん、アットマーク cweb.jp まで送りください、はい、これちゃんとね、あの番組タイトルのこと書いてくんないと、うん、あの他の番組、あ、そうですね、かっこいい高屋豆太郎宛てに、はい、お待ちしております、ともこママへとか書いて、はい、ね、お待ちしております、あのこんなセクシーポーズやってくださいとかっていうのを今日は受け付けますんでなるほど、はい、あと3分で締め切るんで、うん、3分ね、はい、3分以内に送ってきたらじゃあ何でもしてくれますね、はい、3分間です、あの YouTube のはい、あれですよ、コンプライアンスを外さない程度だったら何でもやってくれますね、あ、そうですね、はい、はい、お願いしますよ、あとショールームも今日はやってるんですか、ショールームもあるからショールームから見てる方、うん、皆さんこんばんは、こんばんは、はい、今のうちに送ってください、ね、星いっぱい貯めてって、はい、あと2分になりました1分間いると、あと1分間です、はい、1分間いるとあの星貯まるから、その 間に、うん、あ、1分間だっけあれ、うん、星いっぱい貯めてください、うん、貯めて、はい、ね、お待ちしております。はい、さあ、来てます、うん、来てますよ。大将ともこママ、そして千里さん、こんばんは。こんばんは。新潟より親父ライダーです。ありがとうございます。もう親父ライダーさんしか送ってこないよ、この番組。どうなってんの？みんなね、違う、恥ずかしくて送らないんですよ、きっと。恥ずかしくて、おかしいじゃん。隠れがいるんですよね、隠れリスナーさんがね、きっとね。いや、違う。親父ライダーしか聞いてないんじゃないの、もしかしてこれ。そうかな、大丈夫？みんな忙しいのかな、本当？はい、何残暑うん、はい、なんかさっきおせんべい食べてさ、うん、喉におせんべいのピーナッツがずっと詰まってんの、本当、うん、猛暑も過ぎ、うん、だいぶ代わりに読みましょうか猛暑が過ぎ、うん、はい、皆さんも対象、うん、季節の季節の変わり目が季節の変わり目、はい、皆さんも体調を崩さないようにお気をつけください、そう、この9月って一番ね、うん、体調崩しやすいのでね、うん、はい、さて、はい、今夜の下克上じゃんけん先手必勝で頑張ってくださいねということで、ああ、今日なんかですね、そうだから先週それで揉めたんですよね、先月ね、うん、先月か、うん、私がじゃんけんがただ弱かったっていう話で、そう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 、私の曲が1曲もかからなかったと、かからなかった、でも大将の優しさで一番最後に流してくれたと、うん、いや、それそうじゃなくてそれで、はい、あなた負け方知らないのっていうところから始まったんですよね、じゃんけんの負け方知らないのって、そうでした、私を誰だと思ってるのパイセンよって言って、そのパイセンねそんなに偉くもないですけど ね、 ね、まあそれ冗談ですけど、はい、そうだから次回はまた下克上じゃんけんじゃないけど、うん、じゃんけんやりますから来月 ね、やりましょうよ、うん、それまでにちょっとうん、じゃんけん強くなってまいります、うん、ね、頑張ります、じゃんけん強くなるって どうするの、自分でこう練習するの、いや、いろんな人見つけてじゃんけんして相手の心理を読むとかね、そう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 、なんかいろいろと、うん、だから先に何出すとか、うん、私はパー出すけどどうするとか、それも心理合戦じゃないですか、そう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 、やりましょう、うん、はい、来月は頑張ります、今日いないところでじゃあ、はい、じゃんけんをどうやって勝つかっていうメッセージもらったらどうですか、
あじゃんけんの勝ち方、必勝法を、勝ち方をちょっと教えていただければななんて思っております。うん、はい、あれ弱すぎるよ。だってその前にも何回かあったけどさ、全部負けてんじゃん。そうなんです。ちょっとお客さんとじゃんけんしてみたら、誰か、いや最初はグーじゃんけんぽい負けました、パートグー負けた。なんで分かりました、出すの分かんないですよね、うん、まぐれかもしれないです。いや、もう一方最初はグーじゃんけんぽい、あいこでしょなんで。じゃあプロデューサーって言って、プロデューサー、はい最初はグーじゃんけんぽい、勝ちましたよ。トモコンやけど、勝ちました。だいぶやばいっすよ。これでもう連勝ですね、私。連勝？と、はい、連敗してる、今連敗。じゃあ、あの大将と俺やります、はいはい、最初はグーじゃんけんぽい、あれ負けた、やった、これで連勝 OK です。ていうかね、もう勝ち方がなんか分かりました。ていうかね、でもグーしか出さないもんね。はい、ね、チョキわざと出してくださった。まあまあ頑張ります。じゃあぜひ、はい、来月こうすれば勝てるとか、うん、あと作戦ね、作戦ね、うん、分かりました。そういうのをちょっと今オトハのいない間に、はい、ぜひメッセージ送ってもらって、オトハちゃんに勝てるにはどうしたらいいか、うん、来週こそ皆さん教えてください。来週こそ全曲はい、竹内智子の曲をかけてもらう方向ではい頑張ります。うん、さあそんな、じゃあ、いやまだあるんですよ。え、まだ本当あそっかそっかごめんごめんメールね。え、これ親父ライダーさんのメール長いの。うん、いいよいいよ、長いんだよいつも。違う、俺たちが読んであげて、俺たちが無駄話が長いんだよねところで、はいはい、毎月26日は風呂の日ですが、あーそうなんです、うん、28日はあれだね、鳥の日、ケンタッキーの日。え、なんで？鶏の鶏28で。なるほど。はい。風呂の日。うん。あと15日ってショートケーキの日なの知ってる？いちごだから。あ、15日じゃなかったんだっけ？あ、違う、22日だ。なんで？22日ってカレンダーで見ると、うん、必ず上に15になるんですよ。はい、そうですね。だからイチゴが乗ってるから、ああなるほど。ショートケーキの日だって。イチゴが乗ってる、素晴らしい。誰考えたのこれ？知らない。これ結構有名な話ですよ。すごいと思いました。じゃあちょっと、ね、あの今度あのなんだっけほら。ちょっと言ってみる。あのラジオで言ってみる。はい、わかりました。ラジオで。22日の上は15が来る。うん、そうそうそう。毎月22日。だから22日はショートケーキ。ショートケーキの日。わかりました。だからそれなんだっけ、あの風。風時ですね。うん、はい、時で、はい、言ってみ、分かりました、自慢げにね、私今度の火曜日29日は私のお友達竹内智子さんが出るそうなので、はいはい、今の話を伝授しときたいと思います。あ、ね、絶対言えよな、はい、はい、風呂の日ですが、自分は炭酸ガスの入浴剤を毎回入れてます。あ、うん、1日の疲れが取れますよ。うん、友川や千里さんは入浴剤入れますか？入れる。やっぱりママは、うん、アワーはデスティニーフォーエバーかな。アワーは大好き、うん、そういえば。アワーは大好き、そういればです。そういればじゃないよ、そういえばそういえば、あ、そういえばなんでそういればになってんの、おかしいでしょ、全然話が通じないそう、いくら俺でそういうふうに、ね、あれするって言ったってね、そんなあのダサいネーミングしないよ。はいはい、あわあわ、なるほどね、あわあわ大好き、そういえばあわあわ大好きですね。うん、いや、あわあわ、あわあわ、うん、でも意外と私あのお風呂に入って汗出さないと気持ち悪い人なので、うん、発汗作用のある、うん、あの お塩、うん、はいはい、塩風呂ですね。塩風呂、うん、あとアロマの匂い入れたり、匂い物好きなので結構入れます。どんな匂いしてるんですか？うんと、夜ぐっすり眠りたいときは、うん、ラベンダーを入れたりとか、ほうほうほう、とかあととか、うん、なんだっけ、なんかちょっと夏ちょっとさっぱりしたいときは、うんうん、ローズマリーとか、うん、なんかちょっとこう、あとジャスミンの香りとかも結構、ジャスミン、はいはい、はい、なんかちょっと誘いたい時とかどうするの、うん、なんどんな匂いする？ああ、ムスクの香りとかいいんじゃないですか、ちょっと甘い感じの、うん、
ちょっとバニラとかもいいですか。バニラいいですね。ね、はい。じゃ あのアイスクリーム入れて。ドロドロになるじゃん。ベトベト。それがいいんじゃないの。ナインハーフみたいで。ナインハーフ。ナインハーフ知らないか。ナインハーフって映画知らない？一回見てるかな。あれですよね。誰でしたっけ。ミッキーローグ。なんかあの目隠ししてやるやつでしたっけ。そう。あ、はい。生クリームとかこう。生クリーム出てきましたっけ、うん、生クリームこうとかつけて。本当？もう一回見てみます。ナインハーフ。メモなくていいわ。はい。またお風呂にはどのくらいの時間入ってますか、うんうん、私今 YouTube 見ながらお風呂入るのに凝っていて、うん、最低でも1時間は入ってます。マジですか、はい、YouTube 何見てるんですか。長州力長州力さんは、うん、力ちゃんスルーします。あれひどい。あのたまに、うん、長州力さん見たことない。あ、本当ですか、はい、あんなに面白い YouTube ってそうそうないっすよ。本当ですか、うん、あれ見た方がいいっすよ。へぇ、今流行りのあの J.Y.Park さんのニジプロが大好きで、はいはいはい、ニジューを見たりとか、トワイスさんを見たりとか。トワイス、はい、大好きですね、はい、何、あのついちゃんが可愛いんですよ。え、ついっていうのが可愛いんですよ。つい、はい、トワイスね。あとサナとモモとミナっていう日本人の方もいらっしゃるんですけど、うん、まあ可愛いし、まあスタイルはいい。あ、そうなんだ。踊りめちゃくちゃうまいし、もうそれ見るだけで、ね、なんかね、自分がスターになった気持ちになる。え、トモコとユキコはどうなの。え、トモコとユキコはどうなの。トモコとユキコもなんかあの頑張ってるみたいですよ。いや、頑張るのはみんな頑張ってるんだよ。みんな頑張ってるんだよ。そうですね、うん、はい、いや、なんかもうちょっと言い終わったのにね、はい、そうですね、はい、それでは今日の放送頑張ってくださいということで、ありがとうございます。はい、ね、親父ライダーさんも、親父ライダーさんも、ね、そう、炭酸の、うん、あの入浴剤って疲れが取れるんですよ。だからすごくおすすめです。あ、そうなんですか、うん、炭酸、あの発泡、あの、うん、ブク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 って、あれって炭酸が抜けても大丈夫なんでしょ。どうなんですかね。でも できればあの炭酸が出てる時に入ってた方がいいみたいですけど、ね、あ、そうなの、うん、だから入る時はもう本当自分がお湯の中にポチャンと入ると同時に入れた方がいいと思います。そういうこと、はい、でもそれ一人暮らしだったら、家族だったら、うんと、早いもん勝ち。え、だと思います、うん、もう一回入れちゃえばいいか。あー、ちょっと贅沢ですね、かなり、うん、はい、じゃ あのそのアロマオイルを垂らしてるんだ。アロマオイルも好きですね。匂い物が結構好きです、ね、おしゃれ。え、匂い物？匂い物大好きです。それはあれじゃ、あのバスクリンじゃないけど、ああいうのでこうバーッとかける、うん、あ、それも好きです。好きです。あ、そうなの、うんうんうん、です、体温まりますよ、やっぱり。あ、うん、なるほどね、うん、いや、なんかあの来たのかな、なんかトモコママになんかやって。本当もう2分過ぎてますからね。いや、だから2分以内に送ってきたやつ。はい、うん、じゃあちょっとメールが来てるようなので、うん、あれ、メッセンジャー来てないですか。メッセンジャーじゃなくて親父ライダーさんばっかり来てないな。あ、来てないですか。これ親父ライダーしか聞いてないよ。マジで。そうですかね、皆さんは土曜日忙しいのかもしれないですよね。お出かけとかね。ね、あ、じゃあちょっとやめるか、もうこれで。今日は音羽ちゃんの曲でもちょっと、ね、かけますか、かけましょうよ、ね、はい、うん、じゃあできますか、いきましょうかね。準備できました、ね、はい、音羽千里でアスファルトと赤い靴。少し伸びた
さあお聞きいただいておりますのは音八里でアスファルトと赤い靴でございます、はい、しっとりとしていいです ね、ね、これはあの別の人に、はい、書いたあれなんですけど、あまりにも、うん、よくできたので、うんうん、ちょっと You 歌っちゃいなよと You 歌っちゃいなよで You 歌っちゃいなよ、うん、いや本当にいい曲、私のギャラじゃないっすとか本当だってなんか 前はどっかでさ、なんかすごい俺じゃないけどディスラル、ディスラル、あのディスラル窓際にこうジャケットってみたいな何、ま、あのジャケットで窓際に、はい、うん、そう今ねあれないんですけど、うん、窓際にこう黄昏た音波がいいなと思って、あいいんじゃないですか、これどうなんですかどうなんですかみたいな、いいんじゃないですかね、いいじゃん、うん、ね、うんうんうん、違う一面が、そうそうそう、ね、違う一面、うん、まあ、ね、まあまあ、うん、あのほらあの本人を知らない人は、ね、はい、これを見てこう、あまたそういうイメージの、うん、人なのかな、でも可憐な感じに見えるじゃないですか。ね。ね。どうですかお客さん。お客さんどうなんですか。どうなんですか。改革？改革？改革ぶり？改革ぶり？え、あの元気ですよね。活発で。うん、まあね。でも一生懸命。うん、まあでも、うん、あの本当にいろんなパターンをね、お客様に楽しんでいただいて。そう、うん。いいと思います。うん、でも、うん、ね、うん。あのカメレオン俳優じゃないけど。ああ素敵。はい、うん、うん、いいじゃないですか、ね、安倍貞夫さんみたいで、ああなるほど今パッとこう今日テレビで見たからパッと出てきたんですけど、なるほど、うん、まあでもね、ああいういろいろ、うん、そうそう、だこの曲、はい、今あの絶賛配信中ですのでダウンロードもできますし、はい、なんか音波は D ヒッツで見つけましたという、うん、Amazon MP3 とか、はい、あと iTunes なんかもちろんあれだし、うんうんうん、レコチョクとかでもダウンロードできますし、うん、あとはあのね、サブスク、サブスクで、うん、でもずっと聞くの Spotify とか、うん、アワー、僕が見てるだけで Spotify、アワー、あとね Amazon Unlimited、うん、プライムでは聞けないんだよね、うん、なかなかねあれね、うん、あとはなんだっけな、なんかいっぱいあるんで、まあちょっと皆さんね、あの、はい、チェックして登録しているところをチェックしてもらうと、音八里、うん、そうですね、大体アスファルトと赤い靴、うん、音八里、前のやつも全部出てる、音八里で検索すれば多分出てくると思います、検索していただければね、いろんな曲が、うん、はい、トモコママも Spotify で聴きましたよ、俺、ありがとうございます。私あのリグレットという、うん、一番最初に出した、あ聞いてないよ、見ただけだごめん、アルバムがですね、うん、なんとあのすべて終わっ、あの、ね、完売したんだよね、完売したんですよ、身内でそうなんです、ありがたいことに、うん、まあ、で今はもう本当配信のみになってしまったんですけど、ね、あのアルバムとっても好きだったのに、ありがとうございます、ね、ぜひあの竹内智子で、うん、いろんなところでチェックしてみてください、ね、ぜひぜひ、はい、ね、誰かあの、はい、音源持ってる方、あの真夏のフェイズダウンはいっぱい残ってるんでよかったら皆さん、うん、ね、はい、あの竹内智子のホームページにあの行っていただくとショップから買えるの で、ね、はい、うん、ぜひとも、もう手に入らない、僕の手元にはないですから、え、なんで、まただよ、まただよ、これなん、これ毎回これやらなくちゃいけないのこれじゃあ私からまた新たにプレゼントさせていただいてよろしいでしょうか、あ、じゃあ CDR 焼いて、焼かん、まだあるんですか、持ってるんですか、どれですか、まだこれ、え、まだ、え、まだこれ、な、親戚、これですよね、これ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 、あ、それですか、うん、何枚か、あ、親戚から書き集めたんだ親戚が1000枚買ったりとかなんかしてえ、何枚か買っていただいて、まあ、ね、固め、うん、ね、ありがとう、まあ大丈夫ですよ、大丈夫ですよ、はい、うん、大丈夫ですよ、うん、ね、でも本当、はい、このね、リグレット、はい、これ、あ、ジャケット持ってないですか、ん、リグレット持ってないですか、え、そこにある、いや、俺ね、せっかくだからねはい、ありがとうございます、これはもうかなり何年前になりますか8年前、8年前ですか、あれちょっと待って、これ何年だっけあ、11年だから8年9年前になりますか、おもうそろそろ9年になりますね
可愛かったですね。ゆいしく。ね。はい。やっぱりね。はい。それこうちょっと面ところこうやってやってみて。いやいやそうじゃなくてそれ。あこうですか。横向いてでちゃんと角度合わせて。いやいや。ああいい感じいい感じ。こんな感じですか、ね。あいいいい。はい、今度それさ、ここマスクをこういう風に作ればいいじゃん、はい、あ、これを目にして、うん、目にして、うん、いや違う違う違う、今度グッズで、はい、トモコママアイマスクみたいな作ればいいじゃん。あ、竹内智子アイマスク、その目だけで、みんなが竹内智子になれるとどうなりたい人います？いや、なりたいでしょ。いますか。目開けて怖いですね。まあ、グッズも今新しくいろいろと、あ、そうですね、はい、やってるんですね。何やってるの？竹内智子グッズ何やホームページでチェックして、何やんの？ね、今もう締め切っちゃったのかな、うん、年内いっぱい OK っていうのもたくさんあって、マスクとか、それこそマスクケースとか、あと携帯の、だからそのマスクも、だからトモコママの口、竹内智子さんじゃないですね、口にしてトモコ気分、まあ、マスクケースですよ、ケースケース、うん、ケースマスクじゃなくてマスクケース、マスクケースなんていらねえよ。結構これから必要じゃないですか。必要じゃないよ、なんかもっと入れちゃえよ、みんな。ダメですよ、ちゃんとケースに入れましょうよいくらするのそれですね、うん、いくらでしたっけ、ちょっと待ってください。ちょっと待ってください。どんなやつなの？どんなやつなの？ね、うん。どこに見せればいいですか？じゃあこのカメラに、カメラ、あ、じゃあどこのカメラだ？あ、この横、この赤いカメラにね、赤いカメラ。どれですか？この赤いカメラ。それですね。ちょっと待ってください。はい、トモコママアップですよ。見えるかな？こんなような、わかんないか。あ、見えないね。見えないね。あ、じゃあこのエロカメラ、エロカメラ。あ、こんな。ね、これお守り？お守りじゃないです。パコッとこう、なんていうんですか？入れてパコってなる。プラスチックなのそれ？こんな感じになります。プラスチックなのこれ？プラスチック？プラスチックじゃないです。何それ？ビニール。ビニール素材って言えばいいのかしら？ナイロン。本当に何素材って言えばいいの？まあ大丈夫ですよ、はい、気になる方はぜひ、はい、チェックしてみてください、うん、ホームページ、竹内智子のホームページで、はいはい、間違えてソプラノ歌手の方行かないでね。あー、そうですね見えない見えない、同姓同名でずれてるので、ずれてる、うん、はい、そんな感じでーすね、はい、はい、じゃあそれいくらなんで、ちょっと値段が今ね出てこないので親切なウェブサイト、ホームページってチェックしてみる。ホームページじゃないの？うん、各800円です。800円、はい、安っ、安いね、はい、何個作ったん？受注です。あ、受注なの、はい、なのでオーダーいただければ。あ、ぜひぜひ皆さんね、はい、ガンガン、ほら遅刻してきた人がいるんでわー、こんな時間にありがとうございます。ギリギリを、多分こちらの方もマスクケース買ってくれると思いますけど、ね、はい、本当ですか。ぜひ皆さんよろしくお願いします。今日それいつ発売、いつから発売なの？いや、もう今絶賛発売中、 ご予約を受付中です。終わったんだよ。延長しましただそうです。はい、予約中ですのでぜひとも、ね、はい、多分そんなに数がはげなかったから、そういうことですその通りです。え？そう、ね、その通りです。はい、じゃあそんな寂しい竹内智子さんの曲を聴いていただきます。聞いていただけますか？いますか？うん。どうしましょう。うん、そうしましょうか。はい。では。それではこれもちょっと夏を感じる曲なんですが、聴、うん、はい、いていただきましょう。竹内智子でひまわりたちの場所。忘れない愛しい日々、忘れたい悲しい後、今も変わらないこの場所にひまわりたちが揺れている。
はそう忘れられたわ。瞳そらさないキスだった。少年のような白い肌。朝日お聞きいただいておりますのは竹内智子でひまわりたちの場所でございます、はい、ね、とても素晴らしい、はい、ありがとうございます。なんか久しぶりにかかったような気がします、ね、あ、ほんとね、はい、そんなことないでしょ。でもそんなこともない、うん、だってなんか火曜日のあの、はい、なんか変な番組とかかかんない風時ですね。あ、はいはいはい、あれこの前かかったかな。あ、はい、ね、ね、このなんか今ヘッドホンでずっと聞いてたんですけど、うん、すごいアレンジが綺麗ですね。今さらで今でも9年越しにして褒められて嬉しいです。でもありがとうございます、うん、これ曲は誰なんですか。はい、曲は誰なんですか。これは雲間いちごさんという方。ああ、そうなんですね。知らないけど、うん、はい、一応作詞は私が、私竹内智子さんがしてるので、うん、はいはい、ね、はい、うん、この裏声というかこうこの感じのとてもこうキュンときますね。キュンときました。いい、うん、やだー、トマトママのこと好きになっちゃいそう。嬉しいです。嘘ですよ。皆さんどんどん聞いてくださいぜひね、ちゃんと聞きたい方は、はい、CD か CD 持ってないっていう人は、はい、サブスクとか、はい、iTunes でもダウンロードできるの のでそちらの方でチェックしてみてください、ね、そうするとトモコンはチャリンって入るもんね、はい、チャリンって入ります。印税がね、はい、私を助けてください。よろしくお願いしますだ CD 持ってる人も、はい、サブスクで聞けばいいですよ。毎日3回ぐらい。そうですね、あれ結構バカにならないですからね。本当ですか。うん、バカにならないですよ。1回 0.1、 まあこんなネグ本当うん、そういうあれですけど、うん、1日だからね、だから100人があれすると1日100回回るわけじゃないですかね。嬉しいですね。押すと、うん、はい、ぜひと10円ぐらいになるかな。こちらもよかったら、ね、それはこちらは CD 売ってるので配信してないでしょ。それこちらは CD のみです。配信はしてないでしょ。配信はしてないです。うん、はい、だって全然あれなので私とこうやって会えるとき、うん、これもしくはホームページから、ね、はい、この真夏のフェイズダウン。真夏のフェイズダウン、これいつのやつ。これ去年、これは一昨年。もうもうそんなになるの。やだ、時の流れが早すぎる。一昨年だって、あ、そうだよ、だって僕が、あ、僕じゃない、石井さんがやってる時に、石井さんがやってる時に聞いてます。これ聞いても石井さんもういいやつって言ってたそうそうでももう2年ですね。そうだよ、そうだよ、だからもう、うん、8月の29日、うん、焼肉の日に発売されました。2018年ですね。8月の29日です。焼肉の日なの？え、なんで8月の29、焼肉木は木2018年でしたね、発売ね。だからやっぱり2年前ですね。ね、すごい、こんなにね、はい、あれからトモコママも2年の月日を怖いですね。はい、よりまだまだたくさん在庫があるので皆さん妖艶になりました。一家に3枚4枚よろしくお願いします、ね、だってトモコママの親戚のうちには100枚ぐらいずつあるんでしょ配っていただいて ねなかなか、うん、なかなかね、はい、なんかカラスよけとかになってたとかっていう。ああ、でもいい感じで使えるのでいろいろと、はい、ね、ぜひともご活用くださいその前に曲を聴いてください。 ね、はい、ね、ぜひ皆さんまあそうですよ、CD、うん、CD なかなか今ね、はい、だから、まあ、通販でも、ね、通販で買えるでしょ。通販で買えるんでしょ。竹内智子ホームページで、うん、はい、ね、智子ママがショップから買えます。そうですよ、智子ママが自分で入れて手織りで送るんだもんね。あ、私がちゃんと入れますよ。入れてね、うん、ね、智子ママの自宅から送られるから、あ、
もうパッと開けたらトモコママの部屋の匂いがふわっとするでしょ。ああ、いいかもしれないですね。ね、はい、焼肉の匂いが。それはないと思いますけど。ないですか？大丈夫ですか？うん、大丈夫です。ね、はい。ぜひ皆さん、ね、トモコママの部屋の空気も一緒に封入されてると思いますんで。そうですね、かと思います。はい、だと思います、うん。なんかもしかしたらワンちゃんトモコママのなんかこう一緒に紛れ込んでる感じ。間違ってね、なんか。ね。はい。そんな楽しみ方もあると思うので、うん、ぜひとも。ね。はい。1000枚売れたら1枚ぐらいなんかあるかもね。ああ、そうですね。うん、じゃあ1000枚。靴下とか入ってる。靴下で喜ぶ人いないと思いますけど。いやー、マニアは喜ぶよ。あ、そうですか。うん、どうですか皆さん。ね、靴下入ってたら。まあ、何か入れて差し上げましょうかね。ああ、ね。ね。はい。うん、ぜひ。はい。ね。はい。よろしくお願いします、うん、ぜひ皆さんよろしくお願いします、はい、はい。さあ、ね、そんな、はい、こんなこんなであと残りも10分ちょっとになっちゃいましたよ。早いです ね。いや実はね、ええ、何そう、緊急告知、何皆さんにお知らせが、いやそれ拍手するかどうかわかんない、ま、そういうあれじゃないかもしれないけど、はい、うん、なんとお知らせ、皆さんに重要なお知らせがあるんです、はい、でじゃあまあその前にね、うん、ちょっと大事な話なんで、はい、もう皆さん覚悟して聞いてください。何、この番組が終了するとか言わないでよ。はい、さあ竹内智子でリグレットをお聴きください。街並みに潮風を感じて、はにかんだその笑顔、その瞳が愛しい。トモコマちゃんとちゃんとマイク乗ってます？ちょっと喋ってください。竹内智子です。違うとこ上げてました俺。え？違うところ、違うフェード上げてました。やめてください。ね。さあということで、はい、リグレット。リグレット。うん。夏が終わる前のってね。ね。はい、ちょうど今ぐらいの季節にぴったりな曲です。うん。リグレットどういう意味なんですか？リグレットは。うん。あれなんだっけ今言おうとしたのに。自分の曲ですよね。これ自分で書いたんですよね。これ自分で書きました。タイトルも自分でつけたんですよね。そうです。今何か言おうとして忘れました。グレットの返すとかそういうパターン。リブレット、グレットの返す、リブリターンとか、ターンのリターンだから帰るみたいな、そういうことじゃないの。名残惜しいという意味です。だから夏の思い出が名残惜しい。忘れてたくせに。そう、今ふっと出てきました。名残惜しいという。名残惜しい。名残惜しい。夏が名残惜しい。夏が名残惜しい。ね、はい。という。やっぱりね、はい、うん。でも別にいいじゃないですか。常夏でいれば。気持ちは一年中常夏なので、うん。いいですよ別に、あのもういつもあのほらノースリーブ着てきても。おー。
毎週夏っぽい。そうですね。あのよくほら、あの本番前にほらいつも衣装に着替えるじゃないですか。あのほらほあのいつも来るときはほらホットパンツみたいな履いてんじゃないですか。そう、パンツがお尻がこうお尻のペロッと出そうな。それで来てるんですか。来てるんですよ。来てます。すごいですね。うん。うわ。なんかこぼれそうなやついつも来てくるじゃないですか。こぼれないですから何も。あ、ちょっとこう胸がこうポロッポロッ、うん、胸がボローンって出そうなやつを。そんなボンキューボンならいいですけどね。え、でもだってあれですもんね、今普段晒し巻いてますもんね。あー、見せないように。そうそうそう、小さく見せるように、うん、やだ、よくご存知で。いや、全部知ってますよ。本当ですか。何なんだ俺は。あまり肌を出すとね、うん、あのいろいろと。なんで。あのお達しが来るので。あ、出せない人。またジャスミン肌いっぱい出てる。出せない人がいるからね。ん、出したくても出せない人がいるからね。出せないんじゃなくて、多分私が出しすぎなんだと思う。いや、いいじゃないですか、だって。本当ですか。出せるもん出した方がいいですよ。もうでもそういう夏もね、終わりということで。だから冬も出せば、ね、冬も出せばいいんですよ、はい、毛皮着て。毛皮の中はなんかうひょひょひょでいいですね。なんかね、来月はほらハロウィンとかもありますしね、うん、12月はクリスマスもあるので、トレンチコート着てなんかいろいろといいですね、うん、ちょっとファッションで楽しみたいと思います、うん、ね、はい、まあ名残惜しいけど、はい、まあそういった楽しみ方もそうですね、オフシーズンはあるよっていう話は、はい、楽しみにしていてください、うん、楽しみ、ね、はい、うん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 、はい、それで何でしょう、先ほど言ってましたけど、お知らせを。まあほらこういうね、はい、コロナで皆さん辛いじゃないですか、うん、そうですね、僕も辛い、うーん、ね、こうやって番組を続けてるのもね、本当に大変大変ですよ ね、 ね、でもね、観覧のほらお客様も制限ね、うん、されてますし ね、 ね、やっぱりね、でもね、こんな時代だからこそ、お、なんかをやりたい、お、ということで、トモコママの CD の、あ、そっちあるんだよ。あります。はい、なんかライブを、ライブか、うん、なんかを、うん、それこそスナックトモコを、おオンラインでやろうじゃないかと。いうことで、ね、いろいろネタを考えてるんですけど、はい、まあ、誰も、あの、アイデアをくれない。やりたいことがありすぎるのかな。うん、でまあちょっとね、いろいろ、うん、まあいろんな人ともね、はい、話して、うん、まあ例えばあん、前にも話したけど、ほらあん、あんじゃなくて、あ、いいんだそれは。よかった、乗ってくれてね。ほらあんですね、うん、うん、オンラインであんってとか、オンラインあんですね、うん、とか新しいんじゃないですか。なんかあとね、あの本当に2人だけに見せるキス顔、うん、そういう場面があるわけ。そうだからオプション秘密の小部屋みたいな、うん、だ基本料金いくらで、うん、オプション料金それオプションですか。オプション高そうですね。また高いですよ、キス顔なんて。キス顔はもうその人だけでしょ。だってそうですそうですそうですよね。一瞬だけ。あら、これちょっと美味しいんじゃないですか、うん、でもあのキャプチャーしてなんか流したりとかしたらもうあのとことん追い詰めますから。もうそこだけでね、終わっていただいて。そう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 、そういうのとか、うん、いろいろ考えてるんですよ。うんうんうん。だけどそれのシステムが、うん、果たしてどこまでできるのかっていうのも。なるほど。できない。ほら別枠でその、うん、2人きりで話すコーナーを作れるのかとか。そうですよね、うん、ね、うん、なんかいろいろ考えてるので、なんか特別なね、誰かいいアイデアがあれば、そうですね、ぜひ。そしたらもうあオンライン、こんなことしてほしいとか、ね、うん、ただキス顔は1万5000円ですからね。本当、わあ、高くないですか。でもそのオプション料金は全部、うん、あのトモコママとかあの出演者の方に、全部かどうか手数料あるじゃないですか。あのなんかのほらサイトのね、本当手数料あるから。じゃあ皆さん私を助けると思ってね。だって本当に家に帰ればね、5人の子供がお腹を空かして待ってるの。大変なの。あ、それは俺か。そう、大将ですね。そうそうそう、大変なのね。だから僕はもうほとんど大将もアンガをやるの。え、誰が欲しがる俺の。分かんない。1万5000円意外と大将のアンは5000円ぐらいにしましょう。5000円で、あ、分かりました、ね、
まあ、そういうもろもろね、いろいろとねオプションがそうそうそうねあるんで、ある、はい、いやらしいねオプションってね。ちょっといろいろと考えましょう。俺なかなかねオプションつけないタイプなんだよな。あ、うん、結構ねあのストレートでいきたいタイプな。なるほど。うん、基本料金だけで済ませたいタイプ。基本料金、うん、あ、まあ頑張って指名料ぐらいかな。指名料。はいはい。だからそういうところやりたいんですよ。はいはいはい、はい。ぜひ皆さんね、まあうーんできれば、うん、そのあれは。まあ、できれば年内にライブも、まずはライブやろうかなと思って。あ、うん、あの伊田豆ライブ、ライブ伊田豆ライブいいです ね、はい、ね、年内にシーウェーブさんで、ね、こちらでやらせてもらうということでよろしいでしょうか。どうでしょうか、ね、ずっとねいろいろね、はい、日程聞いてんだけど、うんうん、なんかねいろいろなんか調整してる間に俺もわけわかんなくなってずっとね2ヶ月分ぐらい聞いてるんですよ俺。あ、本当？うん、でも結局ね俺がすっ飛ばしてて、ね、こそこそちゃんとやりますんでお願いします。やりましょう ね、 ね、年内ということで。年内、うん、まあ1回ぐらいライブはちょっとやりたいですね。やりたいですね、うん、こちらでやるんで、まあお客さんも多分、はい、今どうなんですか。6、7、あ、ちょっと増えた。6、7けどいつも3人、3人か4人ぐらいだからここ、うん、ちょっとこれもでも予約制ですもんね。そうですね、もちろんもちろん、うん、なのでちょこっとお客様来ていただいて、で、はい、まあうん、かもしくは一、うん、人のために歌う、どう、そういうの。出た、一人だけ出た、入場料5,000円。おーいやらしい。でもなんか変な話でもこのねコロナ禍の、うん、この中だだからこそできる、そうそうそう、ことかもしれない、ね、うん、だってあのほらなんだっけ、トシさん、X ジャパンがなんか、はい、トシさんもね、一、ね、人のために歌ったりとか、うん、いいじゃないですか、一人のために30分歌う、うん、おー、すごいじゃないですか、それちょっとお高くなりますけど、夢のような、お高くなりますけど、お高くなりますね。はい、ね、じゃあ年内にいざまめライブということで、うん、はい、日にちとかね、決まったらまた追って、うん、ね、お知らせしようかと思いますが、ね、はい、まあぜひね、こういう時期だからちょっとみんなね、もう少し面白いこともそうですね、ようやくね、 やろう、うん、僕もずっとやりたいやりたいと思ってたんだけど、うんうんうん、なかなかねきっかけがなくて、そうですよね、うん、でようやく、こうやってね CA 部さんと、うん、あれで、ね、できるようになりましたね。この中もほら綺麗になりました、うん、ね、すごい、いや、もともと素敵なところでしたよ。ガラッと変わりましたもんね、なんかね雰囲気が。はい、残り1分です。ということでぜひ皆さんね、はい、楽しみにしてて、はい、まあ来月か、うん、どっか、もう決まり次第、うん、みんなのツイッターで報告しましょう。そうですね、はい、ツイッターで報告するのでぜひとも、うん、はい、ツイッターの方をチェックしていただいて、どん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 、ね、予約していただければと思いますので、はい、よろしくお願いします。お願いいたします。楽しみです。はい、ということで、はい、あともうあっという間だ、残り30秒ぐらいしかないんで、ともこママ来月、はい、はい、来月は10月の24日です。私の誕生日近いので、はい、皆さんぜひとも遊びに来るか、配信見てください。お待ちしております。お待ちしております。はい、来月10月24日土曜日夜7時にお会いいたしましょう。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、あれ終わり。さあ最後の曲、あ、また同じのかかっちゃった。あ、違う、うん、同じ曲かかっちゃった。音八さとちゃんでアスファルトと赤い靴でお別れいたします。皆さんありがとうございました。ありがとうございました。